希望と絶望のバランスは差し引きゼロだって、いつだったかあんた言ってたよね。今ならそれよくわかるよ。確かに私は何人か救いもしたけどさ、だけどその分心には恨みや妬みが溜まって、一番大切な友達さえ傷つけて。さやか、あんたまさか。誰かの幸せを祈った分、他の誰かを呪わずにはいられない。私たち魔法少女ってそういう仕組みだったんだね。私って本当バカ。